水曜日の猫、ペルジャンホワイト。本製品はヴェルディの伝統的なビール製法で使われていますが、原料にコリアンダーシードと、オレンジピールを使用しているため、日本の酒税法上は日本、発泡酒に区分されます。材料名、大麦麦芽、小麦麦芽、ホップ、オレンジピール、コリアンダーシード。内容量 550ml、 アルコール分はちょっと軽めの 4.5% です。長野県軽井沢町長倉にある株式会社ヤホーブルーイングのビールです。長いな。今夜は気ままに心を緩めるホワイトエール。グラスに注いだ立ち上るアフリンゴを思わせる香りと、オレンジの皮の爽やかな香り。オレンジピール入ってますからね。青リンゴを思わせる香りがするそうです。青リンゴは入ってないけど、そのコリアンダーシードっていうのが青リンゴの香りになるのでしょうかね。口に含めばほのかなハーブ感のフルーティーさを引き立て、すっきりとした飲み口が優しく喉を潤してくれる。水曜日の猫は心と体をふっと緩めてくれるようなペルジャンホワイトエールです。白いですね。泡も白い、ルービービール液体自体も白いです。いいですね、いいですねっていうか、バルアザみたいな色です。缶の色、デザイン素敵ですね。香りはフルーティーですね。香りは青リンゴっぽい香りがしますね。気持ちいい。そういう風に書いてあるからかな。リンゴジュースみたいな色をしてますね。シードルみたいな色してますね。はい、では水曜日の猫いただきます。成果の、粒より小餅。トマトエビがサラダ味で、海苔巻きがあって、青のりが醤油味で、で、あとのクリーム味。ちょっとよくわからないんですけど、青のりの醤油味。サクサクで、醤油の味がパンチ効いてますね。雪の宿のクリーム味ですね。しょっぱくてちょっと甘い。いろんな味はあるので楽しみますね。ごまかな。エビのサラダ味なのか、ごまの、エビのサラダ味かな。ごまのサラダ味かもしれないです。ああ、結構しょっぱいですね。いいですね。ビールにはちょうどいいしょっぱさ。これビール合いますよ。お茶にも合うかもしれないですね。もう一回飲みます。テイスティング。苦味は全然ないですね。バードワイザーよりもあっさりとしていて飲みやすいです。